This is the Tokyo Train! イエイ！ということで、今日は東所沢駅に来てみました。ここはですね、なんと LED で光ってるマンホールが28個もあるということで、夜来てみました。全部回れるかわかんないけど、ちょっとぐるぐる回ってこようと思います。ポケストップになってたりとかギフトになるらしいので、行ってきます。このギフトは、ガンダムのマンホール。合わせときましょう。ギフト出た。イエイ。文豪スレイドックスだって。これはね、ギフトになってないんだな。なってない。なってないのもいくつかあるって感じだね。ヤマト。タケルだってすごいねこれ。このカメラは真っ暗でも明るく映るね。でこれ次はおスレイヤーズじゃん。気づいたんだけど絵がないっぽい場合も。でちなみに駅からまっすぐ歩いてきてこんな感じ、こんな感じでポケストップがいっぱいある。でそれが全部ね、全部ってことはないのよ、一部ポケストップになってる。でこれね、気づいた、ギフトはもらえるけどギフトとして成立してないね。これ画像が消えてる。これぐらい真っ暗なとこ歩いてんだけど、このカメラは映してくれる。あっちの方に公園があるっぽい。でちなみにこの公園の先が、この前行った角川武蔵野ミュージアムで、これがガンダムで、あっちにもあるね。フルメタルか。難しいな。これギフトになってます。さっきのガンダムのやつで、これはで、こっちか、さっき回しちゃったのかな。違う、オーバーロイド。こっちはまた何かあるかな。こっちもある。こっちも行ってみる。真っ暗だよ。で、マックがこのカメラの性能で明るいけどねってことで、こちらソードアートオンライン、すごいね。青春豚野郎シリーズだって。これが一応ポケストにはなってるけど絵が出ない。絵が出て欲しかったな。はい、こちらケロロ軍曹であります。すごいね。でちょっとね、あっちの道をずっと来てたんですけど、こっちに一本ずれるとね、これね、ここの道ずっと来てたんですけど、一本ずれるとここ、これここにもあるっぽいから行ってくる。さて真っ暗です。こんな中歩いてますが、深夜1時です。皆さんこんな夜中歩いちゃダメですよ。さて、俺つえだそうです。で、これが、俺つえってなってるわけね。こちら、電気屋さんの野島の前に、これはガンダムかな。ごめん、僕ガンダムわかんないんだ。The Origin だって。でこれがゲストになってます。面白いね。
で今ちょっと軽く調べたんですけど、こちらは日本初 LED マンホールということで、角川文庫の武蔵野ミュージアムだから角川関連の作品のマンホールが LED になってますと。でポケモン GO もねポケストップになってるんですけど、残念ながらギフトにはなるけど絵がないっていうことでね、ちょっと残念ですね。で光ってる時間は夕方5時から深夜2時まで。ちなみに今深夜1時6分です。あの前の動画の日の夜でございます。なのでちょっと静かめに話してますが、このマイクの性能がいいので多分聞こえているのではないかと思いながら小声で喋っております。はい、皆さんはこんな夜中に来ちゃダメですよ、ね、でも面白い、好きな作品に出会えるかもしれない。僕が映してるのが全部じゃない可能性はあるから、ちょっと探してみてください。もうちょっと歩きましょう。これもガンダムだ。でこれだね、絵が出ない。ガンダムヒロインだって、オリジンのヒロイン。今ちょうど駅の方まで戻ったんだけどさ、今これ日本限定の踊り鳥がいるから、これ捕まえてから帰る。ちょっと急ぐ、レッツゴー。さっきのこれ角川の、これいった、日本の踊り鳥。ずっとね影だけは見てたんだけど、やっと会えた日本の踊り鳥。この前もグランマに赤いやつとかあげたりしたね。日本のやつやっと来たよ。これはハイパーボールでしょ。イエーイ、3、2、1、ガチャ、やった、ピントが合ってた、はい、イエス、やった、踊り鳥。これが増やしてくれたのに東村山になるのね。まあいいや、やっとゲットした。はい、ということでもう深夜なんでね、こんな感じで終わりたいと思います。5時から2時の間光ってるマンホール、東所沢駅の道をまっすぐ行って戻ってくる。ついでに角川の武蔵野ミュージアムで今はゴッホのね、展示がやってたりとか、あとアニメのね展示もいろいろやってるみたいだから、行ってみるといいんじゃないでしょうか。いや面白かった。はい、夜は涼しいしいいけど、みんなが静かなんでね、夜中に出歩くのはおすすめしません。まあ、僕はねあと日本にいる時間が限られてるので、ちょっとということでやってみましたから、はい、ということでこの動画がいいと思った人はライクボタン、そしてチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。じゃあね、おやすみ。はい、ということで帰ってきましたね。マンホール LED で光ってるのすごいね、あれ本当びっくりした。しかも角川関連のだからライトノベルとかのも含め、漫画とかのマンホールがもうブワーって並んでんの、もうすごいびっくりした、面白かった。東所沢駅、武蔵野線の東所沢駅、あそこもねなんかね僕が知ってる駅の外装じゃなかったから綺麗に動画撮ったんだけど、そっから出て、前にある道、もうほんと前にある道をこうわーって行って道渡ってわーって戻ってくるっていうその道で、一部ね武蔵野角川武蔵野ミュージアムに行く方の道にもあったりするんだけど、あのねすごかった。こんなあーすげーって昔読んでた小説とかさ、作品が出てきて、あーすごいっつって、で事前情報でそれがポケストップにもなってるってことはギフトももらえるんだと思って、それをもらいに行ったんですね。そしたらねこんなになっちゃって、あこれか、機動戦士ガンダム、あ出た出た出た、あ出たじゃん、あ出た、あの現場では出てなかったんだ、あすごいすごいすごい、残ってんじゃんこれすごい、あなんだ出てなかったよって報告しようと思ったの、あ出てるわすごい、この機動戦士ガンダムとかね、東所沢駅はいいや、これすごくない、全部ピン残しとこ、これ残んなかったんだよねとか言おうと思ったのに、すげえすげえすげえ、ヤマトタケルで春日、すげえ
こんな感じになってるんですね。すごい、これは非常に面白い。だから来れる人はね、来てみた方が面白いと思うよ。まあ夜中だったからそんな大きな声でね喋ったりはしなかったけど、やっぱ滞在中今しか行けないと思ってね、しかも夜だから光ってるってことで行ったんだけど、あ、すごいじゃんこれ。何これ、これはやばい。あ、一部逃したかもしんないな。違うな、全部が全部ねポケストップじゃなかったんだよね。だからね、全部あのギフトにはなってないはずなんだよね。ほらね、エヴァンゲリオンとか、あとスレイヤーズとか、ロードス当選機とかもあったんだけど、あれね欲しかったね。あ、これすごい、じゃあギフトになるわっていうことで、現地ではね、あの真っ白な状態だったんだけど、すごい良かった。でこのカメラの性能に感謝です。暗いとこでも撮れるっていうでね、レンズを買ってあったんですけど、いや良かった、すごい良かった良かったぜひ見てください、武蔵野線で5時から深夜2時まで、まあ暗い時間の方が綺麗に見えると思います。すごい良かった。でぜひね、武蔵野ミュージアム、パトカー武蔵野ミュージアムも行ってみてください。撮影禁止だったんで Vlog は上げてないんですけど、写真インスタグラムで上げてますけど、ゴッホのね、ゴッホ展が今やってて、10月ぐらいまでかな、やってたりするので、ゴッホとか芸術とかわかんない人でもね、すごい面白い感じに、あの映像でねなってるからね、あれは行ってみるといいと思います。すごい面白かった。あとね、図書館のあの本の感じとかがねすごい面白いから、ぜひ行ってみてください。はい、そんなところ、はい、というところで、またね。